どうも、ストヨです。本日の更新で DS2 弾が登場しました。日ハムは6年半ぶりに立山選手が登場しました。早速能力解説の方していこうと思います。情報修正で球威75、制球78、スタミナ63の制球型なんですが、称号で球威制球同値可能ですね。制球 A 乗っけることも可能ですね。メイン適正中継ぎで抑えが突4で可能です。球種は合計7球種で、高速シンカーとスローシンカーの投げ分けがリアタイでは面白そうですね。特能は奪三振20丸、タイピンチ緩急ですね。タイピンチありますので、リアタイ中継ぎ非常にね、いい投手になるんじゃないかなと思います。ということで、予想通り立山さんが登場しました。日ハム純正でね、そこまで必須級ではないんですけど、エナジーに余裕があってリアタイの中継ぎ強化したいって方は、この立山選手獲得おすすめですね。だいたい800から900エナジーでランキングで獲得できると思います。自分も獲得したら検証動画出したいなと思います。ランキング走る方頑張ってください。では